Damn, it's crazy.全然見えねえよ、ここから。うん。ね。めっちゃセクシーポーズだったね。まあまあ、全然やばくないよ。いい感じ。じゃあそこの青い船のところ待っとこうか。あ、やべ。こうやって。うわー、うまい。なるほど。おいおいおい。いやいやしない。ジャングル来ちゃう。攻めるね。そこピンポンっていかないとやられるよ。あ、やられるよ。そう。自然との交流。自然との触れ合いが多くなるから。うん、大丈夫大丈夫、いけるいける。いけー、トラップ越えて。そっちから抜けた方が楽は楽だけど。いやー、ナイス。いいんじゃない？攻めるね。
おい、いいと思います。ボードを一緒にして座ってもらって、ちょっとコーヒー飲みます。おー、嬉しい。師匠。嬉しい、絶対美味しい。二人で。ね。コーヒー飲もうよ。すごっ。ね。持ってきて。はい、こはい、どうぞ。ありがとうございます。おい。すごい。疲れた？ね、使わない筋肉いっぱい使ってるもんどうぞ。私筋肉痛になりそうです。ね。太ももやばい。おいよ。ありがとうございます。はい、どうぞ。それね、もうリーシュこうやって胸のとこ外しちゃっていいよ。それ引っ張ればいいだけの話だけど。ボードに座って。おば。コーヒーあんま飲まないわよ。いや、ね。うまっ。はい。うまいわ。楽しい。楽しい。ね、風なかった。よし。こんな感じで。うん。ヘルメット脱いで、こっちの方とか見ると結構綺麗なんで、山とかも。あ、脱がなくていい。うん、なんでも大丈夫です。
冷たい。冷たいけど、暑すぎて、あー、そっか。ウェットスーツ着てるから。うんね、暑い。ターザンとかやります？でも寒いか。うん、ターザンロープがあって、木から飛び込める。So I'm at Tokushima right now, and my friends actually started up a new restaurant. So I'm coming here to check it out, man. It's oh, it's over here. Sweet. Yeah. 阿波横丁です。新しくできたみたい。こんな感じですね。さあ、どうもどうもこんにちは。すごい、何この日本昔話。おじいちゃんとおばあちゃんが、おじいちゃんは山にスノーボードに、おばあちゃんは川にラフティングにと。これがすごいね、これ。面白いね。めちゃくちゃうまそうなんですけど。取り方が下手くそだからね、俺、基本的にね。ちゃんぽんよりいいでしょ。ね？ちゃんぽんよりいいでしょ。ちゃんぽんめちゃめちゃ食べる気満々で来てたから。いや、本当にあんだけ見たら、食うでしょとかって思ってて。ごめん。いや、大丈夫。これからサップスタイルに向けてスタートポイントに着きますから、もう少し。どうすか、親方。楽しんでいきましょう。親方。親方になっちゃったじゃん。みーちゃんだったのに。みーちゃんになったのに。親方になっちゃった。いや、でもあれ、もうしょうがないよね。あそこまでやっちゃったら。やり込んじゃったから。バイクの出動の仕方がすごかった。あれ動画撮りたかったな。恥ずかしい。そんなつもりじゃなかったの。あの印象がもう俺の頭の中から抜けないもんね。このジャンパー着てて。すごいよかったね。インパクト強すぎたもんね。白馬から帰ってきて。おかしいな、あんな子雇ってたっけ。いや、おかしくない。もうさすがっすって思いながら先輩と思いながら一人で壁直してるからね。なんかそういうモードには入ってたよね。入ってんだよね。もうちょいで、もうちょいで着くね。すごい。こんなところから。いや、向こうからも近いんだけど、こっちからも全然行けるから。しかも俺の好きな18だし。もうだから最初にランするか後にランするか、ちょっとボード下ろして着替えてから考えようか。あ、でもそう絶対もう行っちゃおうってなるからね、大体いつものパターンだと。どうぞ。はいよ。
ちね旧道なの。そう。こんなんかキャンプ場かなんかある。今キャンプ場ってがっつり書いてあったでしょ。見なかった。見なかった。そう、キャンプ場って書いてある。わお。もう桜咲い中ね、ほら。咲き始めてる。わー、すごーい。もうスタートポイント会場です。なんか浮いとんね。何あれ。あ、カモだ。カモだ。オッケー。じゃあ来ますか。よいしょ。よし、準備します。